切り替えて2番吉田茂樹、北日本勢の後ろを追っていく様子で、残り2周回3番金沢の抑え、6番柿本出しました。今中段3番手、2番吉田茂樹が中段の外から3番金沢を叩いて、こちらが先頭に立ちます。2番吉田茂樹がジャン前先頭、予選同様に6番柿本ジャンで仕掛けて関東の4番手を得ようとしている2番吉田茂樹です。予選の再現となった6番柿本と2番吉田茂樹の攻防戦、北日本勢再度後手、3番金沢龍二6番手になりました。関東3人叩き切って6番柿本大輝、後ろ1番志村隆輝、そして4番の古川直也が3番手、バックストレッチ2番の吉田茂樹まだ後方を見ています。残り 200m、 2番吉田の中段まくり、北日本勢からは7番鹿内が切り替えている。1番志村が番手絶好で、中段から2番の吉田茂樹、インコース7番鹿内、さらに真ん中から4番の古川、そして5番加藤圭一迫って降臨。1番志村隆輝が混戦断ち切って、2着は5番加藤圭一か。